拾いついでに書籍、こういうのもいいですね。よし。薪拾いの途中ですが、まだ14時15分っていうのにもう日が落ちそうですやばい、急いで薪を加工しないと。現在3時15時15分、薪の加工が終了しました。薪拾いとね、こっちが比較的細かい枝薪で、こっちが比較的太い薪で、こっちは天然の着火剤になる杉の枯れ葉。よし、ぼちぼちやります。まだ夕方の16時前なんですけども、寒いので焚き火始めようかと思います高い。そして風がこっち向きだ。切れそう。煙い。落ち着いてきたかな。寒いっす。だいぶ暗くなってきた。焚き火はだいぶ安定してきたんですけど、寒い。あったかい。
そろそろ腹が減ってきたので焚き火をしつつ晩ご飯にしたいと思います。今日はね、見えんか、鍋しゃぶ見えるかな。まあ去年もやって美味しかったから今年もやりたいなと思ってまして、しかし寒いな。焚き火と鍋で温まりましょう。あとお酒で。セブンで見る肉入りカット野菜買ってきたので、こいつを入れたいと思います。ちなみにさっきこの食材を取りに行った時に温度計見たら 1.7 度でした。それは寒いよね。で、ひと煮立ちさせると。お月様綺麗。これだけで鍋だな。あったかい。
す。